衝撃ただ音を聞くだけで心が浄化される焚き火が持つ本当の力。焚き火の音は考えすぎた心を静かにほどき、不要な感情を浄化します。パチパチと燃える不規則な音は自然界のリズムそのもの。人の脳はこの揺らぎに触れると緊張が解け、深い安心状態に入ると言われています。まるで魂が元の場所に戻るような感覚です。一般的にはストレス解消には音楽や瞑想が良いとされます。しかし焚き火の音を聞くだけで涙が出た理由もなく心が軽くなったという声は多く、キャンプに行けなくても焚き火音の動画で眠れる人も増えています。実は何かを頑張って癒そうとするほど心は緊張します。焚き火の音は癒そうとしなくても自然に整う点が特別なのです。忙しい人ほど効果を感じやすいでしょう。疲れた夜、焚き火の音に耳を澄ませてみてください。あなたはどんな変化を感じましたか？ぜひコメントで教えてください。